買ってしまったまた買ってしまった同じやつを。このね、さっき5000円のポケカオリパ開封したら本当に10パック中9パック当たりが出ちゃったんですよ、うん、でこれ良すぎると、うん、このオリパ良すぎるっていうので買わざるを得なくなって買ってきちゃいました。またさっきのが偶然なのかどうかとか、また5万円使ってしまった結構使ったのあのショップに。まあ俺狙ってるのはマリーなんですよ、まあ、一番大当たりもなるか、うん、マリちゃんが欲しいんですよね俺、 AKB じゃない方の。うわ、うん、今言うかそれん、なんか問題ある、なんか問題ある。全然ないですよ普通に。いい時期に言いましたねっていうことですよね、うん、全然問題ないいい時期、うん、いいタイミングですよね。よし、あんま掘るな。マリー欲しいマジで。マリちゃん狙い子、マリちゃん狙いで。楽しみやな、これ絶対当たり入っとるもんな今までの傾向から言うと。そうですね、それすごいことやけどな、うん、これマジ一緒に調べよう。やばいからな一緒に調べよう。トレナっぽい。え、え、早速違うか、これ近い関係ない。この次え、トレーナー来い。あ、どうも全然普通なんかあれ。え、本当だ。え、あれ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 、来た、あれ、うわ、来たんじゃないこれ。これなんか違うぞパターン。裏入ってる感じが違う。え、パターン違う。え、おかしいもんね。いつも4枚入っとって、はい、次入っとったんやけど次カードなかった。裏、裏目。え、ってことは、ってことはもう表におるってこと。これ嘘、嘘やん。うわー、女の子がメロン、メロンちゃん。おっぱいメロン。おっぱい。そんな書いてないぞ。でもアップっすね、うん。この子マスターボール持っとるでしょ。多分。いやいや、ほんまマスターボールでもなんか絶妙なんやなこれ。確かに。なんかおばさん？うん、なんかちょっとお姉さんみたいな感じ。ちょっと見せてください。あー、メロンちゃんですね。おドラークいる。3000。お、3000。うん。あー、でもまあ確かに高そうじゃないか。うん。まあ外れの。そうですね、女のキャラ。まあちょっとまあ俺狙ってる女の子、女の子じゃないですね。僕狙ってる美少女なんで、こういう巨乳狙ってないんでね。美少女がやっぱ高いよな、うん、結局1000円ぐらいのやつも結構ある。 お色気系じゃなくて。そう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 、やっぱね。でもやっぱ言うてもこのレベル出てくるからな、うん、結局。そうっすね。お、でもトレーナーっぽくない。来た、あれトレーナー、グレイシア。おお、食った。2枚目はこれ。やっぱ最低ラインこれない。これなんや、最低ラインが。すごいオリパだ。えぐいな、うん、これも言って高いからな、はい、うん、これってなってくるとやっぱ本当の大当たり欲しいな、マジな、まあ、すごいなこれ。余裕の万超え。でもマリー欲しいな。で俺もうこれで最後にしようと思って、このオリオンめっちゃいいんやけど、もうアホほどあるから数、うん、限られた数買って当てるのがロマンやん。確かに、うん、そう。でもこれで終わりですよ。だからもうこの10パックで当てたいな。ここで絶対来い。まだこのパターン、まだこのパターン、まだこのパターン、トレーナーパターン、トレーナーパターンかな。来い。ええ、これ誰、翡翠ゾロワーク。え、ゾロワーク SAR かっこいい。何これ、かっこいい。確かに高いんじゃん、ワンちゃん。どうなんやろ。ゾロワーク SAR 翡翠ゾロワークスター V スター V スター、初めて出た。あ、でも3800とか。あ、だから SAR はそこまでなんや、うん、多分。やっぱウルトラか SR。 確かに、うん、SR トレーナーがやっぱ高いもんな。ただの SR がやっぱやばいんやな、 SAR よりも。マジでトレーナー来て、もうトレーナー文字見えた瞬間もう歓喜やから。お、あ、ちゃうわ、また。あー、出た。こいつめっちゃ多い。グレイシア多いな、すげえな。こんな出てくるのグレイシア、まあ、言っても高いんやけど。これもただまあ外れ枠なんでしょうね、このオリパに関してはね。外れ枠、うん、確かに外れ枠が外れじゃないっていう。そんなにも、でもこのオリパの全貌が見えてきたな、うん、グレイシアほんまやめて、もう見飽きた。トレナっぽいよ。あ、違う、またグレイシアじゃんこれ。え、また連続、またうわー、リザード。え、リザードやってる。リザード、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 無事だ。うわー、かっこいい。あ、でもこれも SAR や。 SAR なんや。ミュウツー取るでしかも、これ地味に。ミュウツーとリザードン、これほんまや強っ。でも SAR やからどうなんやろこれ。いやー、確かに確かに、ちょっと分からんな、まあ、根本リザードン高いイメージあるけど、ね、確かにオーラはない。確かに高いリザードンではなさそう。あ、でも7000円。おー、でもまあまあ悪くない、悪くない。高いやつ1万するやっぱ SR かウルトラがいいな。ウルトラ結構出にくくなったな、うん、あんな出とったのに最初います。なんかえ、お、リザード、あー、リザード、まだこいつか、こいつか。まあまあまあ普通のね、もう3枚目やからな、これで最初。これちょっと今回引き弱いぞ。うん、なんか違うな、うん、かぶり出しとる。なんか4パックしかないぞ。マジマリー欲しい。トレーナーがやっぱだと、そう、トレーナーね、ほんま欲しいの。そこのワクワクはね。そう、トレーナーほんまに頼む、ほんまに頼むわ、トレーナー。お、これ光り方すごいぞ。これウルトラや、多分。え、来た。だって光り方が明らかにカップコケコからスタートで、これ絶対ウルトラやろ、ほらほら。あ、ほんまや。これ何トレナ。おお、これ高いじゃない。これ2万ぐらいするやつやん。うわ、当たりやん。これ多分当時2万ぐらいしたやん俺ら。したと思う。でもオリパ買った時に
多分これ今どれぐらいなクイックボール、ウルトラ安だっとんかな、めっちゃいらんこいつ。ウルトラ前高かったけど、これマンゴー用してそうやけど、マンゴー用しとったね前は。こいつあでも15,000円。おお当たりや、当たり当たり、大当たりや。クイックボールある、来た。やっぱウルトラ高いな、クイックボール。そんなに、うん、まあ、使い勝手がいいんちゃう。うん、連続来い、連続来い。おお、なんかすごいぞ光り方。でもトレーナーじゃないな、これ。何やこれ。うわあ、ブラッキーブラッキーブーマックス、うん、強いじゃんこれ。 CSR 何これ、当たりじゃんこれ。これ絶対当たりやろこれ。 CSR 俺たちブラッキー一番好きやから。ブラッキー高いイメージあるもん。これ高くなかったら俺が高くするわできるかな。できるね、俺できんねん。5,000円ぐらい。そうやつ、えほんまか、まあ、嘘つくな、ほんまっすよ。それは嘘やわ。5,000円これやぞ。あのミッキー君の俺調べてたんですけど、グレイシアとかも3500円ってより、買い取りだと1400円とかですね。販売価格見てるんですよ、ずっと。あなるほどね、はい、メルカリとかのやつ。そうそう、メルカリとかちょっと値段設定高いんですよね。で販売価格を見てるから、買い取りだと1400円とか1500円とか。じゃあもう、じゃあもう全然販売やん。同じ価格かけててめっちゃ全然やから、当たり取ってでもなんでもいいやん。販売価格も見てるから。回しもんな、リアルの回しもんかもね。え楽しんでるのみんなじゃないですか。裏切りやん、こいつ。やばいやろマジで。なんで全然アドバンテージなかったってことやろ。そういうことやほんまに。それでもいいよでしょ。いや、よくないよくないや、そんなもんマイナスやん。ほらよくない、会社的にも。その人の金やからっていう。しかしこれってタイトル3,000円です。そんなん PSPF なんとかにしたらええやろ。何言ったんだこいつ。PSA ね、ほんま SPF って。まあでも気を取り直し、日焼け止めよ。ほんま頼むわ、頼むわ、ほんまにやってるしかない。頼むわほんまに、マリやってるしかない。これマリちゃうぞ絶対。リザードー、恥ずやもんこれ。なんだろ、ちょっと状態あるもんこれ。自分はこう見たら、あーもうどんどんミッキーのせいになってきた。やばい、あやばい、ボラレとほんまに。大丈夫です最後に。やっぱボラレと気づけばラストですわ。ラストです、ラストなんやこれ。やってきてるじゃないですか最後に。うわ、だから俺らが言っとった思ってた金額の多分半分ぐらいのじゃない、基本全部。そうですね。ギラチナはでもあれ高いでしょ。大赤字やん。いやどうなの、多分その調べ方ってもう一緒やね全部。もうさっき調べてなかったっすか。いやもうな、もうもうラスト、テンションが。しゃべんじゃねえよ。ここね、ここここ。もう逆転あるかもしれない。ほらほら、マリーさん出ればおらへんパターンやこれ。おー、来い、絶対来い。マリー、マリー、マリー。うおー、これ当たりや、これ当たり、当たりや、当たり、当たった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 。誰だって、誰だって、名前何、これだって結構店売り、ヒスイの仲間たち。高かったよこれ、多分高かったと思うこれ。何の仲間たち。ヒスイ高いよこれ絶対。だってこのデザインやで。これは、しかもこれ女の貝おるわ、貝。うわ来た、ラストで来たわこれ。ちょっと効果が自分の山札を3枚引くだけ。強っ、強欲なつぼの強化版みたいな。強っ、数万するやろ絶対。来た、当たった、これは絶対当たりやわ。こんなん強いもん、カードがもうそもそも。どうロケじゃん。いいよ、ミキ君行って。これ分からへんもん。高いこれ。ついに分からんとこまで。いやほら、デザインめっちゃいいけど。これ絶対いいわ。こんな世に俺に出て、もう値段とかもういいかも別に。これこれ持っとこうがいいわ。いこれは絶対高いと。そう、怖いもんな、途中にこれ貝とこの女の子誰か分からんけど、かっこいいの、左上のやつも、うん、普通になんかこう、これは高いと思うね、ほんまに。これもなんかちょっと令和のサトシみたいな顔してない。令和のサトシなんか若干、え、はい、ええ切ってますは。あ、でも右を見てるのは販売価格なんで、買い取りだと5,000円です。これ？プラマイゼロ、これで。これで？これ違うの？でもこれなんかメルカリとかで売ったらその値段ってことでしょ？自分で。誰が売るねんメルカリ。売る。買いたいのかな話です。こんな行こうかね SR で？マジで？アローラが高いんかな？この仲間たちシリーズ。確かになんかあったもんね、もう一回。何回何枚買ってきてんねんこれ、このシリーズ。値段聞いた後の前さ。じゃあこれクイックボール、クイックボール。でもどよくかけてグレイシア3500円のそのポンポン入れてたら結構やばい。で一番大当たりじゃないんだこれ今回。ででもギラティナなんじゃないですか。ギラティナなんや。ギラティナか。状態どうなんすかね。もういかれとやん完全に。でもこれギラティナかあいつはニーフィアちゃう。このニーフィアとか。ニーフィアか。当たってないやつあれマジで。ギラティナと。えぐ。あとクイックボール。えぐい。まぶしい。ギラティナ何でしたっけ。 V マックス。V スタ。この3つ一回ちゃんと出しないんだ適正価格を、うん、この3つ。グラスのブースターはエグいぞ。この3つがおそらく大当たり。これでもビッグカードの地じゃないから、うん、これか。
あ、でもこれはめっちゃ高い。ほら、特攻、まあ、傷なしで買い取り1万とか。おー、万超えね。あ、万超えなんや。超えてますね。多分場所によっては万超えてます。あのメロンは低かったもんね。とか、うん、1枚で1万円超えってすごい、まあ、すごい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 、めっちゃ当たりっすね、うん、かっこいいじゃん。俺しかも確かにデザイン、かっこいい。リザードもかっこいいけどな。確かにね、あんまりやったもんね、リザード、うん、このイラスト違いやろ、うん。まあ、あとニンフェやっぱデザインがいい気するな、これちょっと、うん、なんかすっきりしとってさ、普通に高そう。これも万多分超えとるな、まあ、こいつ超えてそうな、当たってないし。ニンフェア V、 違う違う、それじゃない、それじゃない。確かに当たってないもんな、あんまりいいやつに関しては。あ、だってめっちゃあったからな、まだパック。いや、そうやねん。あ、そうだ、補充されとったから速攻で左側。マジで補充されるやん。左側出て、いや、あったっすよ、だから普通にまだ補充されて、だから左側パンパンなんとって、まだそっから。使用エグ、確かにやばい使用やな。だから全然追加されとおかな。もうだから竜の尻尾って言うんやん。尻尾切っても加えてるトカゲの尻尾やん、それやったらお前復活するやったら復活しとったで。ニーフィアが一番高い。いや、一緒ぐらいすぎるやつやなと。まあ一応この2つが当たりカードですね、はい、あ、これが、うん、これは持っときたいな、ちょっとな。そうっすね、ニーフィア可愛いしな、すげえな、これは。まあ、これはもうどっちでもいいけど、まあ、ニーフィア持っときたいな、ちょっと可愛いから。ググイ、あとブラッキーを持っときたいっすよね。確かに、まあブラッキーは、まあ、好きやもんな、ブラッキー。心拍数よかったの、出た時の、うん、これな、うん、まさかの値段、ね、確かに、まあそんな高くないんやなっていう、意外にな、意外や意外。まあそんな感じでミッキーに全部騙されたっていう恐ろしい男やな、ほんま。そんな、こんな落ちないんや、こんな超当たりオリパーを見つけたと思ったらな。いや、でも結構高い方じゃないですか、それでも。まあ多分、まあ、悪くはないのかな、うん。まあでもまあまあ本当の大当たりはマリー当たんなかったんでね、はい。まあ、またちょっとどっかで何かしらリベンジしたいなと思います。じゃあ今回これで終わります。ありがとうございました。